こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット始めていきましょう。おはよう。メダルをゲット。松並ゆいです。さあ、今日はもう飲みに行きましょう。プレゼントが届いてるよ。神社、目くじ、ラッキーバーのしきた、いいですね。幸先は。さあ、そしてクエスト達成、やったね。うん、行きましょう。WBC の権利を持っておりますが、ドバイシーマクラシックですね。目指す、今回目指すは。瞬発力アップ。はい、何です？充実期を迎えた。これからってことですよね。お、嬉しいか。よしよし。弥生ディープ記念になってんですよ。やったね。弥生杯じゃなくて。ありがとうございます。気合十分だね。大根か、普通に。いい感じだね。はい、何です？まだわからない。3週後ですからね。スタートを鍛えた方がいいかもね。弱点を補った方がいいです。もう一絞りっていうとこですよね。気合い十分だね。人参か、やっぱり。はい、何です？おっと、まだ軽い。484でも軽いってことは、嘘ついてると思えないしな。クエスト達成、やったね。調子落ちてる。はい、何です？馬体重486がベスト馬体重ですね。いい感じだね。引退前まだ77週あります。さあ、ドバイシーマクラシックの週です。調子はいい。今週はレースがあるよ。特別な会話がある。なるほど、ビールか。ベストバタイジョ、あれ、はい、何です？ベストな状態をキープしてるねって言ってますからね。体重はバッチリだね。これでしょう。いい仕上がりだね。はい、何です？なんかコメントが、本当にベストな状態じゃないのかも。ねえねえ、本当に486がベストな馬体重なのか。スターホースポケット動画、やっぱり
好評いただいてますからね。投票受付を開始します。さあもういいですね。一番人気ベス、一番人気グリグリ20丸、丸がついてるのは2番クース、3点人気ですね。それから6番ネダーフィ、7番ファハリス、11番2番人気のチーフベアハートです。ちなみに3番人気が8番ロイヤルアンセム、4番人気が5番バックスボーイとなっております。ネダビーとか面白そうだよね。副賞買っとこう。ネダビー、なるほどな。最低でも 6.0 倍つきますよね。G1 ドバイシーマクラシックです。クラシックディスタンスで争われるドバイシーマクラシック、まもなくスタートです。ドバイシーマクラシック12頭スタートを切りました。まずまずのスタートかと思います。さあ何が行くのか。花を切ったのはロイヤルアンセム、そして内からは5番バックスボーイ、クース、ベダウィ、それから1番ファイト&パワー、その後ろ3馬身くらいあって12番マカルカ、フルーツオブラブがそのうちにいます。それからもう一頭7番バカリス、チーフベアハート、買い取るがその後ろ注目のカタノビリーと竹豊騎手、一番人気の重圧をどのように跳ね返しますか。そして新狩りからサラトガスプリングスでやります。もう一度先頭から紹介しましょう。バックスボーイが先頭です。これを追って2番クースでやります。そしてその後ろからロイヤルアンセム、それからベダウィ、そして5番手に1番ワイプ&パワーであります。ちょっと離されましてフルーツオブラブ、外を通ってマカルカ、内を通りましてバカリス、その後ろでやりましょうか。11番チーフベアハート、そしてそのうちにカイパの外から1頭カタノミッディ、そして新狩りから4番サラトガスプリングスという展開です。先頭の方はどうなっているか。2馬身くらいの差をつけて5番バックスボーイが先頭です。これを追って2番クース、8番黒い馬体ロイヤルアンセムであります。ベダウィ、それからマイト&パワー、それから離されまして10番フルーツオブラブ、外を通りましてマカルカ。さあ一塊になりまして、さあどうなる。さあ向きを抜いた竹豊とパタノミッディ、まだまだ後ろですね。バックスボーイが抜け出した。向きが飛んだ竹豊とパタノミッディ。さあ先頭はバックスボーイが今新リードロイヤルアンセム懸命に追った。ロイヤルアンセム頑張ってる。さあ勝せるか。勝ちそう。バックスボーイパタノミッディが2番手、いい背足ですね。背足爆発、まるで疾風のごとき走りです。長くいい足使いましたね。今回はしっかり勝ってくれました。よっしゃ、きたー、やったぜ。2000枚だよな。1000枚か。目黒記念はないわ。確定しました。まだまだ先は長いよ。今4月の1週ですよね。宝塚記念と行きたいとこなんですけど、ね、お、メロンだ。いい感じだね。はい、何です。ひとまず放牧。はい、何です。はい、というわけでクエスト達成、やったね。クエスト達成、やったね。ねえねえ、はい、というわけでドバイシーマクラシックしっかり買ってくれました。有馬記念に続いての
G1 2連勝ですね。この調子でいけばもう一回 WBC ターフいけるのではないかなと思います。宝塚記念もありますので、そちらの動向も見据えて走っていきたいと思います。ぜひ、その時は応援を、次回も応援よろしくお願いします。よろしければチャンネル登録、高評価、コメントお願いいたします。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載します。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。はい、いよいよ本格化してきたか方のミンディ楽しみです。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。